慈悲の不在のリセットプレイやってくよ。よろしくお願いします。前回までのあらすじ。冥王とのバトルを制し、王妃の可能体を入手。王妃を助けるのが目的なんだし、これを地獄に持っていくのは変だよね。一回王様のとこ行って、どういう話やったか確認しよう。まずは救助隊を育成。冥府でのレベル上げはまだちょっと怖かった。現在救助隊のレベルは11。引率付きでエアジャイアントくらいなら渡り合える。グングニルも持ってるしね。スコップが槍とか斧っぽいという理由だけで私が持ってます。レベルが上がりにくいせいで育成パートが長い。やはり冥府に行くしかないか。引率の明治葵ちゃんもレベルアップ。ちょっと上がったかと思ったら、すぐ信仰心減る。よほど神に恨みが。ほな本編。めんどくせえんで王様の前にテレポートする。不景極まりない。その宝珠こそ我が妃の肉体なり。それを慈悲のる壺にて溶かし、バインモンドの器を得よ。しかして今一度、汝らは冥府の果て、井戸の底へ赴き、慈悲の器にて妃の魂を救うのだ。冥王の呪いを心に留めよ。予習の冥府を去る道は一つ、ただ海底を進むのみ。オルフェオの海底を引き返してはならぬ。これぞ冥王の呪いなり。思ってたよりがっつりヒントくれた。以前のセリフ確認する程度のつもりだったのに。これを慈悲のるつぼで溶かすやったな。今まで、るつぼは2つ見たことがある。自由のイコンがあったとこと、慈悲のイコンがあったとこ。慈悲のるつぼって言うからには、慈悲のイコンがあったとこだよね。というわけで来た。るつぼの中にガラスの玉を入れると、玉は飴のように溶け、形を変えた。王妃の肉体を溶かして器を得たわけやな。言われたからやってるけど、冷静に考えるとすごいことしてない？溶かす必要あった？ガラスの熊。で、これを地獄に持って行って魂を救う、と。ああ、それで魂の貯水池な。繋がったね。たまたま王様のとこ行かんかったら、直接地獄に持って行ってたかもしれん。MP 回復して地獄へ。この先、管理区域。シセル魂の貯水池はこの奥。この奥のどっかに泉みたいなんがあるんかな？アークデビルにだけは気をつけて、と。木の扉に、汚らしい落書きが彫られている。ぐるぐる回れ。ワンワン。回転床かな？ワンワン。壁にすすを塗ったような文字が書かれている。暗闇に注意。何事も引き際が肝心。ダークゾーンかな？なんかこの地獄親切じゃない？ここから先は貯水池、ぐるぐる回れ、暗闇に注意。細かく注意書き置いてくれてるよな。ワープして一方通行ドアを抜けたらしい。なんとなく想像つく、この辺全部ダークゾーンと一方通行ドアだ。
だいたい想像通り。ああ、この部屋も一緒やな。またワープした。あ、これもしかして。この間通っていく感じやろ。先に行けるとこマッピングしておいてよかったね。おかげで道が浮かび上がった。お、元の場所までテレポートできるやん。やっぱり親切な地獄。地上の方がよほど地獄やった。数えながら歩けば楽勝楽勝。あれ、想定外の壁がある。ああ、ここにワープがあるな。気づかなければ入り口に戻されるとこだった。なるほど。ぐるぐる回れって回転床ちもて一方通行ドアで同じとこ回るって意味か。アークデイモンもかなりヤバいやつ。先生利用して倒すか、一回引いてエンカウントし直すか悩み中。いけるか？一回引いて次アークデビルでしたみたいなことは往々にしてある。ただこいつらも大概きつそうやしな。アークデビルよりはマシなはず。やっぱ逃げる。仕切り直し。備え変わらんやんけ。まあアークデーモンよりはマシかな。先生分の1ターンないこと差し引いてほぼ同等やろ。最終的に勝てたけど仲間呼ばれまくってめっちゃ苦戦した。倒しても減らないんだもん。図らずも養殖みたいになってしまった。退避。お？さすがはグレーターデーモン、困難持ってた。SP は伏せられてるけどわかる。99.99% 忍者への転職。原作初代から外伝作品、ユーザーシナリオに至るまで、かなりのシナリオで実装されてる盗賊から忍者への転職アイテム。パート0で転職アイテムがあれば、戦士と盗賊は転職するって趣旨のこと言ったけど、まさしくこれのことを言ってた。ただちょっと準備しないといけないので、今すぐ転職はしません。逆に言えば、近いうちにはすると予告はさせてもらおうかな。やったぜ。どうしよう、ここまで言っておいて違う効果だったら、めっちゃおもろいやん。緩和球大、テレポートでさっきの場所まで戻って続き。テレポートで飛んだ時も、現実バトルが発生する。またかい。はい、仕切り直し。そうそう、この程度でええねん。そろそろ終点やな。ボスとかいるのかな？って裏、イベントマスだ。おるんか、ボス。この配置は、違うような気がするけど、今までの傾向からすると、こういう避けられへん位置には置いてないよな。冬将軍も冥王も、部屋の奥とか真ん中とかだった。警戒して軽く回復。謎のアイアンゴーレムくん連れてるし、下手に引くより今確かめた方がいいか。地獄への旅路は、戦士4人と盗っ人1人。魔法使いは置いていけ。灰になるまで役立たず。ボスではなかったけど、またなんだか面倒なこと言い出したぞ。魔法使いは役立たず？呪文禁止エリアがあるっていうのが一番真っ当な解釈やんな。だからって、戦士4人と盗賊1人っていうのはどういうことだろ。
一人足りひんやんな。王妃を連れて帰るのに1枠空けとかなきゃいけない。とか。いやー、ウィザードリーでそのパターンは見たことないな。あっても満月王みたいなアイテム扱いか、灼熱の車輪みたいな召喚モンスター扱いやな。さっぱりわからん。特に意味もなく4人と1人とか言ってる可能性もあるから立ちが悪い。あり得るあり得る。これはもう、一回言ってみるしか確かめようがないぞ。まあ引き返せないなんてことはないだろうし、直接偵察に行ってみるのが一番いいか。で、部屋の真ん中には穴。これが9階への穴だよねきっと。あれほな、魂の貯水池とやらは9階か。これは、機関ワープっぽいし。よし、今回はこの辺にして帰るとするか。機関ワープでした。ほな次回は忠告をまるっと無視していつものメンバーで9階へ。役立たず知ったこっちゃないね。ほなまた次回。